もともと大手の会社にプログラマーとして入社しまして、あるプロジェクトでシナリオを書かなければならなくなってですね、その時の当時の私の上司がコードがものすごいできる人だったので、当然その人を差し置いて僕がコードを書きますっていうわけにはいかなかったのと、多分シナリオは僕の方が上だろうなというところでシナリオを僕が書くことになってですね、そこから書いたシナリオでその作ったタイトルっていうのが日本ではかなり評価を受けまして、でそこからゴシックホラーのアクションゲームの方に軸足を移していくんですけれども、そこで、7年間ほどプロデューサーをやって、7年のうちに特に海外でファンがたくさんできまして、おかげさまで。でそれで大手を辞めまして、今アートプレイっていう会社を設立して、でその時にキックスターターでブラッドスレインドっていうタイトルをファンドしまして、それが5.5ミリオンぐらいかな集まって大成功しまして、それがつい最近やっとリリースされたというような、簡単に言うとそんな経緯でございます。もともとファンもいるし、だから全然違うんだよね。そう歴史もあるし、その伊賀さんが作ってきたゲームのだからそれをこうちゃんと届けようとしてますね。だから今回のね、そう自分のファンたちに対して。でも僕は結構裸族みたいなもんでゲームを作り出した時何もやっぱゼロからだったから。いやだから全然立場が違うじゃない。僕なんかはその大手にいてずっとコツコツやってきて、でそれにファンがついていって、でファンがついていったんで独立して、そのファンに向けてものを作るじゃない。で今回のキックスターターなんか特にその顕著じゃない。でも君の場合はさ、学生の時にさ応募してさ、でその才能を認められて支援してお金が来たわけじゃん。でもともとだから違うんだよね。君は才能があるかもしれないけど、俺はコツコツやってた人なんだよ。いや俺もコツコツやってたんですよ相当コツコツやってたし、一番辛かったのはやっぱりそのゲーム業界にそのゲームを作ってるそのチームの中でもゲームを作ったことがある人ってほとんどいなかったんですよ。だからまずゲームを作ろうってなっても、そのどうやってゲームって作るんだろうっていうところからスタートするから、ものすごく低レベルなところですごいあがいた時間が長くて。あれって企画を出してで企画で認められる感じなの？例えばモックを作ってとかじゃなくて。そうですね。あの時は、僕はその今 SI っていう当時 SC だったけどゲームやろうぜっていうオーディションに合格して、でその合格した時は僕その美術の学校に通ってたんで、プログラムとかできないんですよ。でもフラッシュとか当時は、それでウェブデザインとかよくやってたから、そのフラッシュで動くゲームとかそういうのは作ってて、でそういうのをこうまとめて3つぐらい企画を出してで応募したんですよね。でちょっと息のいい若者がいるなっていうことで引っかかって、そんで合格したんで、そのタイミングで会社にして、でそっからゲームを作り始めたってこと？そっからじゃあ実際ゲーム作ろうっつって、でその後オリジナルで企画立てようってなった時に、企画思いついて、でプレゼンして、でこれ作ろうよってなったんですけど、実際じゃあこういうアイディアだけはすごいけどどうやって作ろうみたいな企画書の時点で100体の動物が自由に操作できるみたいなこと書いてでも技術の裏付けはないけどねみたいな。いやだって普通にゲーム作る人だったら、アクションゲームで猫と象が同じように操作できるってまずやんないじゃないですか。企画の時点でできないじゃないですか。いやでも面白かったらやるけどね。やるけどその時には最初に言われてればその仕組み作るけどね。なんでやっぱ僕はその伊賀さんみたいに固定のファンもいなかったし経験もなかったから、そのインパクトで世に打って出るしかないっていうのが自分の作戦だったんですね。だってキックスターターのさ売り方ができる人って多分数限られてると思うんだよ。で普通はキックスターターってこれあれじゃん、ある程度モック作ってさ、でここまで作ったんだけどこれ面白いと思うんでこっから先見たかったらほらお金ちょうだいよみたいな感じの売り込み方じゃないですか。俺たちなんか何人かの人たちはさ
紙1枚持ってさ、なんかこれに投資してくださいって言ってるわけじゃん。もう影も形もない企画のアイディアだけでお金くださいってやって、あれってできる人って多分数限られてて、それってなんだろう、やっぱりその実績とかそういうのがあって、ある程度名前が通ってる人じゃないとダメなわけじゃない。だから全然とか資金の調達の仕方って全然違っているんですよ。で、ただ運が良かったと思うんだよね、本当に。だからある程度指揮者がいて、でもうちょっと逆に悪く言うと弱気な人がいるとさ、多分そのやつでネガティブなことをずっと言い続けてさ、多分なくなっちゃうわけじゃないですか。だけどそれいなかったっていうのはすごい良かったと思うんだよね。でも最終的に形にしたら勝ちだけどね。そうですね。でそこからまあ大変でしたけど。失礼します。おい。ちょっと先にドロトマだ。島のドライトマトイカさんが大好きね。そう。ちょっと聞いてください。はい。俺これ頼んだことない。これ頼んだことないよ俺。あれそうでしたね。頼んだことない。ブラッドステインドが生まれたきっかけなんですけれども、もともと大手にいた頃に、あるフランチャイズのそのプロデューサーを7年間やってたんですけど、そこのタイトルを作らなくなったんですね、僕が。結構2D 探索型横スクロールアクションゲームっていう長い呪文みたいなジャンルなんですけれども、そのジャンルを愛してくれてる人たちが割とネットの中で欲しいとかいろいろ声が大きかったんですね。でそのタイミングで稲船さんがキックスターターで大成功したんですね。でまだこの市場があるんだなと思っていたところに、僕のところに悪魔のささやきをする、外人さんが現れてですね、辞めるなら今ですよとかもう、大手がお金出してくれるんで、今辞めた方がいいですよとかっていうささやきをする人がいて、で結果口車に乗ってですね辞めるんですが、その出資してくれる会社っていうのが、ちょっと方針の変更があって、なかなかそこに投資ができなくなったっていう現状があって、そのタイミングで他にもお金を出してくれるっていうところもあったんですけれども、その条件がある程度市場性があるっていうことを見せてほしいっていうのがあったので、ちょうど稲船さんも大成功したし、まだ我々もやれるんじゃなかろうかというところで、キックスターターで、成功することでまず市場性を証明して、その投資というか、お金を出してくれるところと組んでいこうかなっていうふうに考えたんですね。でそれが一番最初のきっかけになります。もともとが大手を出て、で何かをやるっていう時に自分の基盤をまず作っておくべきだと思ってるんですね。でその基盤っていうのはやっぱりファンがいて、でそこにきちんとしたものを出して、でそれが評価を受ける。それが言ってしまった市場と作り手の信頼関係であるとかっていうのをきちんと最初に作りたいなと思ったんですね。なので、特にキックスターターをやるっていうことで、またその思いがより強くなった感じだと思います。なんか俺もあれだけどね、よくインディーだって言われるんだよね、俺。なんかすごく。だけど本当のインディーってさ、それじゃん。自己資金で自分の表現したいものを表現するじゃない。もちろんアーティストだよね、もう完全に。今回のブラッドステインドの作品にはお客さんがいるんですよ、最初から。でじゃあその企画をじゃあ作りたくないのかって全然そんなことはなくて、もちろん作りたい企画の一つではあるんだけれども、なんか俺の中でのインディーってお客さんのために何かをやるではないんだよなと思ってて、で自分が表現したいもの、そこにお客さんがいるかどうかわからないけど、
でも俺は表現したいと。でそれを市場に出して、評価されるかどうかは分かんないみたいな感じのものが俺の中ではインディーだと思っていて、だからなんかインディーというふうに言われることにちょっと違和感があってさ、だからですねインディーをじゃないのかって言われるとこれ見方がいっぱいあってさ、俺はそういうふうに思ってるんだけど、僕から見たらやっぱりなんか大手のロジックに乗っかっていないとかっていうことがインディーだとかっていうふうに思う人もやっぱいるっぽくって、でそこには当てはまるのかなみたいな。なかなか難しいよねインディーの定義もね。だからでも僕はやっぱり自分が作りたいものを直球でやってる人がみんなインディーだと思ってますね。そうだよね。それが別に大手に属してようがパブリッシャーからお金をもらってようが自己出資でやってようが関係ない。それでも大手にいた時から結構割と好きにやらせてもらってたからね。難しいけどね。だからなんか多分僕が東京ジャングルを出したあたりからなんですよ、急にインディーっていうなんか言葉が一人歩きしだしたのがインディーゲームだみたいな、それまであんまりなんかなかった。いやいっぱいいたし、フリーでゲーム公開してる人とかいたたくさんいたし、でなんかそのタイミングがちょうどで僕すごいインディーゲームのなんか長寿みたいな感じなんか旗手みたいなぜかそういう感じでメディアにバーンって出ちゃったんだけど、そうだったのみたいな。あるよね。そう俺もあの時はみんななんかインディーって何なんだろうみたいな謎の感覚には陥ってた。でも我々も商売でやってるからそこにマーケットがないとストーカーできないけどね。もちろん楽しかったら儲かんなくていいやっていうのは一番嫌なんですよ。それってなんか俺もすごい昔言われた。なんかそれって結局関わった人たちがみんな幸せにならないし、だから4つあるよねって話になって、なんだろういいゲームだけど、売れるゲーム、これが一番最高だと。でいいゲームだけど売れないゲームと悪いゲームだけど売れるゲーム。で悪いゲームで売れないゲームって4つあるじゃん、組み合わせが的に。でいいゲームで売れないゲームと悪いゲームで売れるゲームとどっちっていう話になった時に、作り手側からした時に考えなきゃいけないのって、悪いゲームだけど売れるゲームっていう方がさっき言ったように幸せの話にはつながる。ただ次回作につながんないんだけどね。でもチャンスが難しいと思ってて、俺はやっぱりいいゲームで売れない方がいいと思っていたのね昔。でそれは違うって話をすごい言われたんだけど、難しいんだ。会社的には次につながらないんだけど、お客様的には次につながるじゃん。売れないけどいいゲームってそれって口コミで今の世の中だと、だからそこら辺の考え方をもうちょっと考えなきゃいけないのかもしれないけど、確かに幸せになる幸せにならないっていう方法だと、確かに悪いゲームでも売れる方がいいんだよねって話にはなんだよね、確かに。でもなんだろう、なんか今の時代だともう悪いものが売れないようになってきたから、もうそういうのがある。まずあとあれもあるよね。なんか最初からイメージがついちゃうと、そのイメージで売れなくなっちゃうとかもあるよね。なんかネットって怖いよね。ネットって。そうですね。何が大きく違うかというと、通常ゲーム開発って、例えば2年やるとした時に発売日がありますと、そこから逆算して、早くて1年前からプロモーションをします。大抵3ヶ月前とかから始まるんですけれども、なぜこの3ヶ月前かというと、これがちょうどプレオーダーのタイミングだったりするのでね、だからそこから情報が開示されて、でそこでプロモーションをバーンと打って、リテーラーの皆さんに買ってくださいねっていうふうにやってっていう、大体戦略があるんですけれども、出す時には
ゲームがある程度できていて、もうここからほとんど変わらないよねっていう状態から出していくんですね。ところが今回の場合はですね、一番最初にその紙切れ1枚を持っている状態でお金をくださいってやるので、その紙切れにこういうことやります、こういうことやります、こういうことやりますってダーッと羅列してあるんですね。なので後から追加モードとかっていうのはその今まで空き時間に実は作ってたようなもんだったんですけれども、それはシステムが仕組みが全部分かっていた上で、その全部掌握しているからこそその空き時間に作れたもんなんですけれども、今その、ミドルウェアとかも使っているっていうのもあるんですけれども、なんかその仕組みとかって完全に掌握しながら作れているわけではないんですね。そういう状態からその追加モードを作ろうとすると、結構空き時間ではなくてしっかり作らないといけないんですね。最初から作るようなイメージで。っていうところが実は我々の考えてたところとちょっとズレがあったんですけれども、そういうふうにその今までは後から考えて何かをすればいいっていうものが全部先に決めたものを作らなければならないっていうスタイルに変わっていくんですね。そこは一番大きく違ってました。キックスターターでやっている場合はもう最初からなので、途中で経過を見せている時にこのグラフィック良くないとか、これいいねとかって言われるのを、いいねって言われるのがモチベーションになりますし、良くないとかってそれをじゃあ修正していこうかみたいな、その方針というかそこから先の、やり方を変えたりとかっていうことができるっていうのはすごい良かった部分ではあります。悪いものでもよく売れるとか、いいものでも売れないとかって、この4つの区分って結構飲食にもあるなっていうのは思うんですよね。チェーン店とかね、別にそんな大してすごい美味しいスペシャルなもんではないけど、でも立地がいいから売れる。でも会社としてはそれが正しいじゃん。そうなんですよね。でもクリエイターとしてどっちが正しいんだみたいな。やってて楽しいかなんですよね。特にゲームのことしか考えてない人は辛いよね。何が？そういう話ってなかなか難しいじゃん。そうですね。結局皆さんお二方ともやっぱりプロデュースまでしないといけないわけじゃないですか。要はその職人、料理で言えば飲食店で言えば料理をしながらその料理を売る方法もオーナーシェフみたいな感じなんですよね。立地も考えて、そのメニュー名も値段も考えて、多分全部なんですよね。プロデューサーってさ、そもそもなりたかった人？片岡君って。いや全然。そうでしょ？考えたことなかったんだよ。わかりますでもそれ。だからなんか作ってる間にすごい面白いものができてきてるけど、これを世間に評価してもらったり、あと自分たちが幸せになるためにどういうふうに形をちょっとやりたかったことを崩さずになんていうんですか、いろんな人たちにちゃんと届くような形に作り直していくっていうのをやっぱ作りながら考えてるから、すごいなんか届くとかさ、いろいろなんて言うんだろう、プロデュースだよねそれって。そうなんでしょうね。やりながら考そう思いますね。えるけどプロデュースだと思うんだよね。これだってもうずっと開発者やってると思ってたもんね、昔。ずっと開発をできると思っていて、である時に、プロデューサーっていう役職になって開発機材をみんな取り上げられるのね。でなんで開発機材を取り上げられるかというと、開発機材があるとそれで開発勝手に始めるやっちゃうから取り上げられて、でプロデューサーっていう立場なんだけど、いまだにプロデューサーって何やるのか分かんないんだよね俺。プロデューサーって何やる仕事なんですか？どうなんですか？答えづれー。一応一般的な答えとしてあるのは、
プロデューサーはお金の責任を持つ人で、ディレクターはクオリティの責任を持つ人。足りないっていうのってもう全て一つに集約されるんですよ。全て時間になるんですね。時間が伸びればそんだけお金も必要になってくるし、ダメでも作り直すことができればそれも時間だし、人材も結局ダメだと思ったら変えればいい。だけどその分時間がかかる。だから結局時間が足りないんですよね。与えられてるっていうか、当然のことながら商品を出すわけなので、いつまでも無限に作ることができないわけなので、我々にある時間が、結局もっと時間があればもっと良くなるっていう、これいつでもどこでも同じなんですけれども、ただその限られた中で我々は何をアウトプットとして出していくのかっていうのをきちんと出していくというのが重要なので、足りないのはいつでも時間です。なんですけれども、それはいつでも足りないものです。もともと僕ソニーと仕事し始めた時にゲームやローズのコンセプトが、要は業界でもう続編ばっかりになってしまった。で新しいゲームはもう生まれないから、それをでも作っていかないとゲーム業界は終わってしまうから、じゃあ全くそのゲームを作ったことない人たちを集めたら、そういうゲームができるだろうっていうのが試作のコンセプトだったんですよ。でそれで僕業界に入ってるし、やっぱなんだろうな、志っていうか哲学をすごい叩き込まれたから、その時だから今でもそのマインドで挑戦し続けていきたいっていうのがすごいあるんですよ。それが自分のゲームを作る理由になってしまったからしょうがないんですよね。でも俺なんかはフランチャイズとかシリーズものをやってたじゃないですか。新しい新規 IP をフランチャイズにしたいっていう思いがあるんだよね。いやでもそれが一番いいですよね。そうなんだけどさ、正しいですよね。でもフランチャイズにしたら今度は手を離して別のことやればいいみたいなことがやっぱりあって、あれだね、ちょっと今新鮮だった俺。片岡君すげえとか。効率はすごい悪いですよね。効率は悪いね。しかも失敗する確率はすごい高いんですよ。でもそれはあえてやるんでしょ、だって。そうですね。それをあえてやるっていうのがかっこいいよね。でもそれぐらいしか自分の存在意義がそのゲーム業界に対してないと思ってるんですよ。いや本当に。そんなことないもん。本当にないし、ゲームやローズももう終わっちゃったし。でも関係ないじゃん。終わっちゃったけど、自分だけはちょっとその血脈みたいなのを継いでいきたいみたいな。いやで実際でもその当時ゲームやローズで一緒にやってた人たちもそういうチャレンジやってる人いて。藤井君っていう人がRPG タイムとか今出してて、あれもすごい注目されてるじゃないですか。やっぱすげえすごいね、心強いですね。そういうの見てると嬉しいし。僕ちょっとそれで伊賀さんに聞きたいことがあったんですけど、当時もやっぱりなんだろう、例えばブラッド・ステインドもやっぱりファンに対して作ってるじゃないですか、伊賀さん。けど自分が本当に作りたいゲームはまだ別にあるってことを。俺の作りたいゲームはこれずっと公言してるんだけれども、それは俺から見ても売れないなと思ってるのね、正直言って。でプレゼンを一回したんだけども、やっぱり売れないよねっていう話になっていて。どんなゲームですか？ここでは言えないここでは言えないけど、でも俺の趣味全開なやつがあって。いやだからその趣味って何なんですか？内緒だよ。だから無知とかダークファンタジーじゃない。なんで無知なんだよ。でしょ？本当の伊賀さん。ダークファンタジーとかも好きなんだよ。いやでもそれを前面に出したゲームをやっぱ作ってほしいなって。いやそれは俺の遺作なんで。あ、そう。いやダメだって遺作は。遺作なんだそれ。絶対面白くないからその頃。そんな。いや面白くなくたっていいんだよ。面白くなくていいんですそれは。面白くなくてもいいんだけれども、それを出して面白くないねって言われるのが俺の最後のとこなんだけど、で
それはあるはある。だけどそれ以外にも作りたいものってやっぱりあって、それがまあ売れないのが一番最高峰に作りたいんだけどまだ何個かネタがあってさ、それは作りたいのがあるから、でもまあ探索アクションゲームっていうのも逆に俺はそのファンがやっぱりいるっていうことがモチベーションになって、それはやっぱり作りたいわけですよ。っていうのもあるので、まあ基本的にはまあ作りたくないものは作ってないんだよね。